30歳女性の治療経過のこちらになります。ここの部分を見ますと、軟口蓋のところが落ちてまして、気道が狭くなっているっていうのがわかりますね。事前にアプリでいびき録音してもらったのがこのバロメーターです。オレンジの部分はかなり激しいいびきが続いている証拠ですね。次がパルスサーミを初めて打った直後の喉の状態です。パッと見でもわかるくらい綺麗に引き上がりました。わかりやすいですね。3回目行った写真になります。1回目に比べてよりここの気道が広くなりましたね。アプリを見てみると、オレンジ色が減り全体的に改善されているのがわかります。回数を重ねることで定着していきますし、ご本人さんの治療前より改善を感じられたとご報告いただけました。